雲行きの怪しい女、ほうとううどんをほうとう食べたというふざけたことを言ってきました。沼尾ひろこしやーん、こんにちは。バカ、こんにちは。いきなり、あ、おまたさん、帰りなさい。何ですか、いきなりそんな。ほうとう食べたの？ほうとう食べました。ほうとう、それもほうとううどんなんですよ。うん、聞いたよ。聞いた？聞いた。ほうとううどんをほうとう食べたんでしょ。普通は相当食べたっていうところを。そしたらスタッフの内尾くんの分まで取ったの？食べたんだ、また。うちを泣かせの女。いや、うちおくんはだってくれませんよ、私に。あ、そうなの、うん、でもくれないところお前が食っちゃうんだろ。まあ、うん、まあでじゃなくて。え、お気に入りなんでしょ、うちおくん。うん、一家に一台。一家に一台ってね、そういうさ、機械じゃないんだ。だって入り浸りなんですって。でもうちおくん大抵、どんなこと、ね、何、うちおがいると便利なの。何でも頼めばやってくれるの？何か食べさせれば何でも、うん、あ、何か食べさせてれば、何か命令すると何でもやってくれるんだ。草むしりから、草むしりから、おいおい、それはやらせてるだけですよ、君が。普通そう、どっか他のうちに派遣してもやってくれる、いい仕事。どですか、ね、うちを派遣会社っていうのをやると、それなりに小銭が商いになるかね。うん、お金じゃなくても大丈夫。お金じゃなくても大丈夫。食べ物でいいの？与えとけば大丈夫。ああ、そうなの、はい、大した食べ物でもなくて、うん、でも命つなぐ程度だよ。宇宙君、ただ一つ、うん、私のことを満足させてくれないことがあるんですけどね。何、何、いや、それは言えません。それは言えません。それなんかやらしい言い方じゃないかよ、それ。すごくなんかやらしい感じがしたんだけど。ねえ、沼尾さん、私今ね、たった一つのことしか想像できなかったんだけど、当たってる？多分じゃねえよ。何言ってんだよ。青。今日はあのね、妖怪マンじゃないよ。お助けマンだよ。ね、知ってる？はい、うん。それであのちょっと小さい声で、うん、ね、商店街のちょっと一本入ったところにおります。うん、なんか鳴き声が聞こえるような気がするね。カラス。カラスか。ね、あの映画マネシキがね、公開されて早2年近くで、次回作をね、考えようと思ってて、で次回作はね、もちろん沼尾にもね、また出演していただこうと思ってんだけど、だけど沼尾のね、演技力がね、どうもまだ未知数なんで、この間いい演技してくれたんだけど、そこでね、今日は沼尾の演技力を再びチェックさせていただこうってことで、次回作のヒロインになるかエキストラ役になるか。いやいや、全部下がったけど。今日が分かれ目なんですか、うん、今日の演技次第。そうなんですか、うん、で沼尾の設定、これが言うから。あ、設定が、うん、沼尾はね、独身の OL。 あら、何、いいじゃん、そのまま行きます。そのまま。あれ、君独身？あれ、あれ、行けますね。あれ、あらら、あら、初告白、初告白、カミングアウトかな、募集中みたいな。募集中だよね。素敵な彼募集中。水野真紀が射止めたような若き政治家みたいな。いいですよね。もしくはそこそこ行った宗教家みたいな。あ、でもペヨンジュン、そうですよ、さんでしょ。だから私は、じゃあさ、ペヨンジュンに似た宗教家がいいか、ペヨンジュンに似た政治家、どっち取る？ペヨンジュンに似た、うん、宇宙くん。わかる。それじゃあ宇宙じゃないの。それ、ね、なんとかの宇宙くんって言った瞬間にもう宇宙になっちゃうから。そうか、それはやめた方がいいと思う。そうです。あ、でも要するに宇宙で、中身は内容で、外見がペヨンジュンだったらもう言うことなし。もうすっか、でも一つだけ、もう満足させてくれないよ。満足させてくれないからね、それはダメだ。あ、話は横道行っちゃったじゃねえかよ。独身の OL なの、設定が。ね、で休みの日に八百屋さんで買い物してると、最近別れたばかりの男テルオから携帯電話がかかってくると。テルオってうちの親父と同じ名前だけどね、別に意味はないんだけど。でこのテルオは沼尾とこう寄りを戻そうとするんだけど、沼尾はそれを断ると、うん、その様子を一人芝居で演じてほしいわけ、はい、要はね、はい、だから必ずね、はい、会話の最後はね、はい、そんなに私のことが好きなら、なんであの時〇〇なのよと、これお決まり、うん、会話の最後、そんなに私のことが好きなら、うん、でそんなに私のことが好きなら、なんであの時なん〇〇なのよと叫んで電話を切ってほしいね、うん、でこの〇〇の部分はね、チンベルで俺がまた指示を出すから。はあ、
じゃあ沼尾さんは考えなくてもいいんですね。さっきまでスタジオの表でね、なんか小学生ぐらいがね見学に来てたんで返した。もう今日の内容がハードだからもうここは聞かせられないなと思ってあらかじめ言っとくけど、あのねリュックサックを背負った小学生だったの、ちょっと鼻垂らしてたんだけど帰ってもらった。そうなんですか。うん、数学教室の生徒かなと思ったらそうじゃないらしいんだ。文化放送数学教室で時々鼻垂らした子が来るけど、ね、なんでここに小学生いるのかな。だって教室があるんですもん、あるから、ね、中に知ってるよ。だから文化放送の数学教室なんだよ、歴史があるんだよ。国語教室もあったかしら。え、国語教室もあるの。嘘、数学教室だよ。国語もありませんでしたっけ。ありますよね。そう、文化放送国語教室もあるの。同じ教室でね。理科教室とか社会教室じゃない。理科と社会英語教室とかないです。教えられる人がいない。あのね、とにかくじゃあ早速、最近別れたばかりの独身 OL の役になりきってもらうから。なりきりながら、なりきりながらね。じゃあ行ってみようかな。帰るの。さあ帰るんですね。あ、じゃあ手に私自分の携帯と財布握りしめて、ちょっとここから、あそこに八百屋さんはネギ屋かな。でもどうしたの。これは、どうしたの。どうしたんだよ。いや、全部瞬中してんじゃないかよ。いや、これ、あら、ちょっと待ってください。人が多いの。あ、わかりました、こっちです。八百屋さん。はい、前八百屋さんが前2カ所あったの。どうしたんだよ今日馬を。なんかお前気もそぞろじゃないの。いそんなことそんな、ちょっと待ってください。え、ちょっとバカになっちゃったの。じゃあ今ヤクザクリボタノさんも私と同じでペタペタ歩きますよね、いつも。まあね、足音が似てるんだもん。足音が似てるって言った瞬間に馬怒ってたもんね。あ、でも二人ともサリーちゃん足だから。よいしょ、ずいぶん走ってますね。ずいぶん遠いじゃねえかよ。間違えてんじゃないの。そんなに息切れちゃってんじゃねえかよ。なんでそんな放送じゃねえだろ別に。違うネタじゃん。これでしょ。ああ知ってきたら疲れ。はい、今ちょうど急いでください。自然だね。本気だからこれ。疲れた。疲れた。お父さん。どうしようかな、私は今日は。自然に入る。あ、でもこれ美味しそうですね。うん、何か小松菜ですよね。あれ小松菜か、小松菜お浸しにしてもいいから買っていこうかな。今日ね、休みなんですよ、会社が。だから今日はね、お料理作ろうかなと思って。うわー、ガワオとしたの、これいくらですか ?140 円。ほんと？うわ、1個買っていこう。どれがいいかな。この辺？この辺ですか。じゃあこれと、あと今日は、だから久しぶりに休みだから、カレーでも作ろうかな。ねえ。お芋とカレーだからお芋。電話行くよ。電話行くぞ電話。お芋買って、じゃあその男爵、ちゃん、あ、どっちがいいかな。北、いや、カレー、北あかりっていうね、どっちがいいですか。じゃがいもうまいやね。北あかりで溶けちゃうの。あ、黄色っぽくて電話だ。ちょっと待ってください、今ちょっとカレー、ちょっと待ってくださいね。すごい呼び出しような。これ何ですか。はい、え、科学みたいな。もしもし、あ、テル？そうだよ。テル？うん。何？どうしたの？いや、ちょっと。何なの？いいじゃん。何？あ、ちょっと話がある。だから、あのさ、もうあんたと終わってるから。え？いいじゃん。いや、だから、なんで電話とかしてくるの？だってまだいいかなと思って。何がいいの？よくないわよ。だってまだはっきり別れたわけじゃないし。そんなことないわ。もう私の中では終わっちゃってるから。いや、だって好きなんじゃないの？俺のこと。はぁ？おいおい、それ真剣すぎないみたいな感じ。あのさ、私今ちょっと忙しい。私ちょっと忙しいからさ、今さ、ね、だからちょっと悪いんだけど、あの、キーワードだぞ。なんで私のお気に入りのムチを忘れたのよ。なんで私のお気に入りのムチを忘れたのよ。だからさ、テルさ、だからさ、そんなに好きならさ、なんであの時さ、私のお気に入りのムチ忘れたの。八百屋さんの店先で、八百屋さんの店先で、はい、よしよし、なんかすごい、なんか
お母さんどっちがいいんでしたっけ。沼冷たい別れ方さ、ね、男色の方がいい。じゃあ男色に行きようかね。タクって言ってたね。男色の方がいい。じゃあそっち買ってこう。それ1個あればじゃあ大丈夫だから。1個っていうか、うん、あいいとこ、あそっち無知って言われた瞬間にちょっとそれとだから、あとは人参。聞き慣れない言葉って耳がピクッてしますもんね。本当、え50円のもの、えどっち、あこっち側ですか。やだお母さん安いじゃないの。4本巻いてて50円なの。あじゃあそれいただいてきますね。うん、いいですいいです。そしたらだって1本使えば私十分だから。あと きんぴらとかもね。ガガクだろこれ、どう見ても。ガガクですね。なんか陶器さんみたいな感じだな。え、天楽ですかね。わかんない。ちょっとごめんなさい。何テロ。俺だ。何俺。だからテロさ、私今ちょっと買い物中なんだよね。いいじゃん、そんな大したことじゃないじゃん。いや、何言ってんのよ、ちょっとさ。うん、だから八百屋さんだから、今ちょっと買い物してるんだよ。俺のために買ってくれてんだろ。あのさ、あんたのその思いやがった、その、どうにかなんないかな。カレー作ってくんない今日。ちょっと。カレーはあんたのためじゃないの。え違うの。違うわよ。いいじゃん、他に男いるわけじゃないだろ。あのさ、しつこいんだよね。じゃあキーワード、なんで私の清水を飲んでくれなかったのよ。いきなりハードだよこれ。あのさ、子供返してよかった本当に。テロさ、テロさ、なんでさ、そんなに私のことが好きならさ、あん時私の清水飲んでくれなかったのよ。シーンとしてないこれなんか。あ、あそっか。あお母さん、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 呆然と。お母さん、お私今私人参も買ったでしょ。玉ねぎも、玉ねぎも。うん、もうすいませんね、もうなんかね、追いかけてきましたよね。玉ねぎは3つは大きいの。玉ねぎそれいくらですか。それも100。もうやだ、ここ安い、安すぎ。うん、ちょっと大きいに。じゃあこれだとでも なんか違うのたまに入れてみようかな。これでいいんだけど、なんか入れてみようかな。キノコとか入れてみようかな。お茄子とかキノコとか。あのね、どうかな。カレーにしめじが合う。しめじ合うの。あ、じゃあしめじ入れようかな。また電話。お母さんすいませんね。ちょっとガガクが笑わせるじゃないか。いいな。え？俺何俺だよ。ちょっと待って、あのさ、うん、テル悪いんだけど、うんうん、テルさん今もう買い物中だし、もうあんたのものとか全部捨ててるから。そう、うん、もう何にもないし。ボンゴレ作ってくんない。あのさ、あんたのママに頼めばいいじゃん。いやダメなんだ。なんで私のとこに頼むかな。だってまだお前が俺のこと好きなこと分かってるし。だからそのさ、その思いやがったあんたのそういうところが嫌いなんだよね。じゃあキーワード、なんで私の輝く黄金を食べてくれなかったのよ。黄金。いやだからあのさ、黄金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 、あのさ、テロさ、テロさ、こんなに何回もかけてきてさね、そんなに私のことが好きなの。いいじゃん、そんなに私のことが好き。うん、そんなに私のことが好きならさ、そうそうそう、もう食べるな。なんでさ、あの時私の輝く黄金食べてくれなかったのよ。最低だ。もう本当もうやだ。もうさんってそういう趣味があって。もう昔、あの昔元カレよ、もうしつこくって、もうよくもう俺がね、もう変なのに引っかかっちゃって、もう本当やんなって、しつこくって、まだ好きとかって言って。はい、でこれじゃあこれでね、これを、うん、そうやっぱりね、向こうが、私がいい女だからね。私が罪作り、うん、罪作り、そうだって。まあね、あんまり仲いしゃだってもう、泣いたのは私の方よ、ね、そうよ、そうなんですよ、お母さん、私が泣いたのよ。え、そう、相手にしてあげないと。そう、人生相談やるよ。じゃあちょっと、まあちょっとですね、お母さんもでもそんなことまで教わっちゃって。またね、どうもありがとうございます。あ、ペリーさん、でも今のいくつぐらいの女の人。八百屋さん、あ、お母さんは、うん、ね、多分もう50歳ぐらいですね。ぐらいで誰に似てる感じ。赤木春恵さん。赤木春恵さん、いい感じだね。はい、ああそう、うん、もうなんか本気で受け取ってくれたね。そうです、そうです。いやだけどすごいハードネタだったけど、なんだかこなしたね。何ですか、うん、これ、こういう下品な映画作るつもりないから。黄金って何よ。